はい、はい、皆さんこんにちは、2018年4月の16日木曜日、17時55分です。よろしくお願いします。おはよう。はい、こんばんは。これから和田さんと呼ぶ。なんで井上さん、なんかあったの？なんで？理由が聞きたいかな。ちょ、いらっしゃい。なんで和道さんなの？なんか心境の変化あったの？好きに呼んでいいけど。はい、こんばんは、矢野ラッキー。ういっすー。はい、アンコロ和道2。なんでミノムシ。理由が聞きたいよ。掘り下げてこう。それはなんか面白くなりそうだ。俺は普通になんかなんて呼ばれてもいいけど、お前っていう言い方がすごい嫌いなの。なんか人からさ、なんかリスナーさんに、ああはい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 、あれ、あ、さんつくようになったんだ。本当だ。あ、本当だ。貴様はダメでしょ。貴様なんて言われたら俺ぶっ飛ばすわ。なんで？え、和道のライブってなってるの？まあいいや。テロップに3ついてる？あ、ついてないよね。テロップに3ついてないよね。あ、でもね、プロフィールページには3ついてるわ。なんだろうこれ。プロフィールページ見ると、俺、自分で設定してないんだけど、和道3がつくようになってる。なんなんだろうこれ。何の仕様なんだろう。ワドさんって書いてあるね。あれ、なんでだ。でも俺ワドで設定してんだけどね。みんなの方には3ついてんのかな。貴様はダメでしょ。何なんだろうね。ちょっと面白いよね。あ、テロップ通りね。貴様ってけ、尊敬語だったけど、お前もそうだよ。お前も尊敬語だよ。あ、みんなついてるんだ。へえ。あ、そういう仕様に変わったんだね。へえ。俺でも他の人3ついてないけど、まあいいや。お前も、武士とかが前に立つ、お前さん、ま、確か尊敬語だったと思うんだよね。貴様って言われてた、カオスが。貴様は結構位高い人に向けて言う言葉だからね。あのベジータのせいだと思ってるよ俺。貴様っていう。ベジータのせいで貴様の使い方がおかしくなったんだと思う。ベジータが使うまで貴様っていう言葉知らなかったし、ベジータの使い方がおかしいんだよあれ。だから貴様をね、使い方おかしくしたのは俺はベジータだと思ってる。まあまあ好きに読んでください。ふう、俺はお前とか貴様とか言われたら気分悪いけどな。なんでなんだろう、言い方だよね。でもね、言い方だよね。あ、みんなついてるんだ。俺他の人見てもついてないけどな。なんでワドさんになってんだろう。なんか公式が勝手につけてんのかな。プログラムでワドって入れると3つけるようになってんのかな。ついて、はい、私。大して仲良くない人にお前とか言われるの嫌いでしょ。トットトさんも同じでしょ。で、なんか高圧的なリスナーさんとか結構いるんだけど、ネットでは当たり前だよとか言うけど、俺なんかネットのルールとかどうでもいいと思ってて、ネットってただの道具だから。俺からしたらさ、人と人とがやり取りしてるわけだから、なんか最低限の礼節みたいなものは必要だと思うんだよね。それが俺の考え方かな。ついてない。なんでついてる人ついてない人がいるんだろう。アンコロ3ではないの。はい、ワド2。おい、菩薩さんいつもアイテムありがとう。
上から聞こえたり圧力かけてるように聞こえるでしょ。俺も全く同意見なんだよね。絶対そう感じるよね。なんか俺高圧的な人あんまり好きじゃないのよ。プライベートでも高圧的だったりしたらもう絶対に関わらないって決めてるから。はい、いらっしゃい亀尾さん。じゃあみんなもさん付けにしようか。配信者で高圧的な人いた。それがね、俺ね、周りに言われるのがすげえ高圧的って言われるんだよ。俺ヒカルくんに2回目に会った時、なんでそんな偉そうなんですかって言われたもん。偉そうかな俺。俺全然高圧的なつもりないんだけど、ヒカルくんに言われたよ。なんで和藤さんそんな偉そうなのって。めちゃめちゃ笑ったよあれは。窓の録画見てた。やっぱり面白かった。あ、ありがとう。やっぱり、やっぱりって嬉しいね、なんかね。面白いと思ってたけど、やっぱり面白かったよって、なんか、すごい嬉しいね。ありがとう。テンション上げて、上げれるわ。上がるわ。リン君いらっしゃい、初見さん。ねえ、やだよね、あのラッキーね。ちょめちょめ、お疲れっす。なんか、弱い人間ほどマウンティングするっていうのが思ってて、育ちの悪さとか素行の悪さとか出てくるんだよ。ゆいらっしゃい。なんかさ、そのなんつうの、育ちの悪さとかそういう素行の悪さって治らないもんだと思ってて、三つ子の魂100までっていうけど、どんだけ金稼いでも教養のないやつとか礼儀のないやつっていうのはもう育ちが見えるのよ俺は。だから、あ、この人こういう家庭で育ったんだなとか、こういう環境で育ったんだなっていうのがなえるの。だからそれの典型例で言うと、女の子とデートして、あ、まあ男と女がデートするじゃん。で、女の人が意外と敏感だと思うのが、すっごい綺麗なスーツとか着てすっごい紳士的なんだけど、店員さんとかに、あん、これとか言うので引かない？俺すげえ引くの。すごいかっこよくて、すごいシュッとしてて、すごいビジネスマンに見えても、店員さんとかに、うん、これとか言われると、あ、この人ってこういう人間なんだなっていう。そう。なんて言うんだろう。労働者に対する、引くよね。俺もね、うん、これとか、早くしてとか、そういうのでも俺はもう、あ、この人ダメな人だって決めるね。あ、付き合うのやめようっていう。学生時代のバイト先から先輩からお前って呼ばれてたんだけど、酒癖が悪かったり金遣い荒かったり、あ、この人ダメだと思った。まあまあそうでしょ。言葉遣い、要は人のことをお前呼ばわりするわけだから、できてないんだよ人が。あ、そうそう、いずれ自分もこういう態度にされるんだと思うよね。だからね、いくら側を作ってもね、内面的な部分って見透かされたりするんだよ。だからいくらいいスーツ着ても、いくらいい高い車に乗っても、どんだけ会社で成功しても、人間性とか教養は変えられないんだよ、トレーニングしないと。うん、だからね、なんていうのかな、教養のない人間とかとは付き合いたくない俺は。そういう人に優しくできない人とか嫌だ。
初コメありがとう。初コメありがとね、男のロマンさん。楽しんでて。来てやったぜって、ゆうとくんさ、呼んでないよ。うん、来なくていいよ。呼んでないよ。教養のない人来たね。あんころコメント上手くなったじゃん。あの、教養のない人来たよって、どうするって。はい、こんばんは。いちかさん楽しんでってね。コメントスキル上げた？あ、どう、教養のない人来たよ。うまいよね。ともさんいらっしゃい。ちょっとうまかったな。冷静な感じが良かったよね。来ちゃったよ、おい。つって。うまいよね。はい、こんばんは。お腹すいたさん、バーガーありがとう。諸葛孔明さん、ハートと、バーガーありがとうございます。いつもありがとう、孔明さん。あ、面白い。荒野くんと絡み、ドラムですかね。もう荒野、そうだね、デビューした時から絡んでるからね。いいね。あ、風船ありがとうございます。食事も、あ、食事はもろ出るから。俺ね、実はあの飯食う配信嫌いなの、そこなんですよ。あのセックスするよりもなんか汚い行為を見せてる感じがして、あの気心知れた人としか飯は食わないっすね、僕は。あ、これうまい。のんちゃん、これ美味しいよ。あんまりね、食ってる時は本能が出るから、ドッグイートとかなんかクチャラとか見たら、あ、もうやだって思う。嫌なんですよ。もうなんでこの人、親が注意しなかったんだろうと思うね。この前荒沢社長と食事してた時あったけど、そんな汚く見えなかったけどな。ええ荒沢社長が食事食ってるの汚いと思ってない？あ、俺が食ってるのが、俺食い方めちゃめちゃ綺麗だよ。そうじゃなくて、食ってる相手が気心知れてないと幻滅するから、俺が汚いのを見せるんというのじゃない。あ、これはね、あのこれも教養の問題なのよ。相手が汚いのも嫌なんだけど、自分は綺麗に食べようと思ってても、なんていうの、その食うっていう行為自体が汚いっていう風に感じるかどうかなんだよ。そう、米粒絶対残さないね。あ、ドラムね。うん、ありがとう。全然練習してないから下手になってたよ。そう、考え方の問題だね。食う時はもろ出るよ。だからレストランとかで食う前だから本能で店員にやかったりするんだよ。緊張して、それが普通の感覚だと思うよ。うん、だから一緒に食卓を囲うのは本当に仲間じゃないとやりたくないよ。だから配信とかでもなんか不快でしかないんだよね、なんか人が物を食べてるの。っていうかね、あのやっぱりね、食い物さらすって、所得をさらしたりとか生活のなりをさらしたりとかする行為と俺一緒だと思ってるから、あのなんか下品なコンテンツだと思ってんの、飯雑っていうのは。飯テロとか飯雑って下品な行為だと思ってて、なんかできないんだよな、あんまり。人が一生懸命作ったものをね、まずいとかいうバカな配信者もいるしさ、冷めるでしょ、そういうの。美作り、はい、美作り。はい、渡辺さん、こんばんは。楽しんでってね、いつもありがとう。はい、こんばんは。緑丸さん、いらっしゃい。
いやいや、俺はね、別にまずいものはまずいって言っていいんだけど、俺の前ではうまいって言って、自白でまずいっていうのは最低な行為だと思ってるね。嘘をついたわけでしょ。そう、別に俺は、なんだろう、まずいものが出てきてたら、あ、作ってくれてありがとねっていうね。俺が作ってくれてありがとねって言ってる時は大体まずいと見た。 でも感謝は忘れない。マイケルいらっしゃい。あんまりにもまずかったらもう作らなくていいよっていうね。俺はタイプ的に苦手なことをやらせても意味がないと思ってて、その人がやればやるほど周りの人が幸せになることっていうのはいいことだと思ってるんだけど、その人がやればやるほど周りが不幸になる行為っていうのはやるべきではないっていう考え方かな。不幸な人が増えるだけだから。セコロ出るよ。荒野とコラボした時って荒野枠だった。荒野とコラボした時、ドラム？音楽のやつ？俺の枠だね。俺の枠で荒野も枠開いてた。同時配信、同時配信、同時配信。見てないの？アンコロ、アンコロコメント書いてなかったかな。確かに結構荒野の曲聞いてみるかい？聞く？荒野の曲あるよ。ちょっと待ってね。荒野、荒野、これかな。聞かなくていいの？なんで？荒野嫌いなんだっけ？いや、荒野嫌いじゃないよな。荒野のところよくいるもんね。鶴根さんいらっしゃい。なぜ捨て頃出たい？ああ、いい質問ですね。いい質問だな。直樹兄さんが対戦相手なんだけど、俺は対戦相手誰でもいいですよっていうのが、俺が、弁護さんに伝えたことで、捨て頃1の時にもう言われてたことは、捨て頃1で、勝った選手は、本人のオファーがあれば絶対出してあげるっていうのが条件だったの。2やるとしたらね。1で勝ったら、いいよって。でも負けた選手は正直優先はしないよって言われたの。新規を入れ替えていきたいからって。で俺は負けたんですよ。で俺は初めてそのなんか格闘技っていうものをやったんだけど、初めてこう興行の大会に出てさ、初めて戦って負けたわけですよ。で正直ね、俺はやり残したことっていうか後悔がすごい強いのよ。後悔、俺あんまりね、過去に執着しないタイプなんだけど、結構さっぱりしてる方なんだけど、やれなかったんだよね。その自分が思ってたこととか、自分がやるべきだったことっていうのを全然表現できてなくて、簡単に言うと俺らしくないなって思ったの。戦い方は。で、負けてスッキリすることもあるんだろうけど、結局ね、不完全燃焼だったし、負けたっていうのがやっぱ嫌だなと思って。で、このまま、捨て頃とか格闘技をやめてしまうとどうなるかっていうと、俺は負けたまま終わるんですよ。興行の大会に出た経験は人に話せるけれども、勝った経験っていうのを誰にも話せないまま終わるんですよ。これは取材っていうか、生主としてさ、取材としてダメなわけじゃん。こう、なんていうのかな。俺は良くないことだと思っていて。で、あれだよな。俺はね、勝ったことをやっぱ語れる人間になりたいのよ。で、今だったら負けた経験っていうのはあるから負けたことも語れるけど、勝ったことは語れないわけじゃん。だから取材だね、取材。俺は完全に勝ったことを伝えたいんだよね。勝つって気持ちいいよっていうのを言えないから、経験してないから。
まあ、だから捨て頃出たい理由はそんな感じですね。勝ちを知りたい。ああいう大会とかで勝ったらどういう風になるよっていうのを知りたいの。好奇心です、簡単に言うと。それだけだよ。アイワード2、エデンさん風船ありがとう。いつもありがとうね。誰でもできない。誰でもできない。うん。まあ納得できるまでやりたいよね、やっぱ。まあだから勝ちたいよね。空手はプラスにならなくて、ボクシングってステップ、左足を前にしてこう足の運びで言うとこういう感じなんですよ。ずっとワンツー打つ時もこう腰を切るんですね。空手ってすり足って言って、ごめん、空手ってこうやって、簡単に言うと空手の戦い方ってスイッチファイトなんですよ。右足と左足交互に前に出すんですね、正拳打つとき。だからそれはね、なんていうのかな、こうスッスッって足をこう前に出しながら打つんですよ。だからそれが未だに戸惑うっていうか、やっとボクシングの方に慣れてきたかな、もう癖になってたから。で正直言うと空手とキックボクシング全然違うから、空手は空手強いんだけど、やっぱ顔を打たれるっていうのに慣れてないっていうのと、やっぱすり足、全然違うなと思った。お、サラダバッグいらっしゃい、風船ありがとう。ごめん鶴根さん NG ワードです、申し訳ない。これ以上しつこかったらブロックになっちゃうから申し訳ないけど NG ワードです。日本の武道はすり足が基本。そうだね、こう前に出す前に出すっていう。おい、リオブランドいらっしゃい、久しぶり、来てくれてありがとう。こう吸っていく吸っていくっていう、仕事のミスに慣れてない。仕事はミスったらダメでしょ、プロは。いやいや、相手が誰とかそういう問題じゃない、相手が強い弱いとかそういう問題じゃないの。自分らしく自分が納得できる試合ができるかどうかの問題だから。別にそれは勝つとか負けるとかもうそうなんだけど、なんだろう、納得できないっていう、負けて納得できるんだったらそれでいいけど、納得できないから。ああそうだね、おい、メインメロいらっしゃい、久々来てくれたの、ありがとうね、楽しんでって。だからね、勝てるからいいって問題じゃなくて、やりきったわーっていうかね、そのなんかすげーわーっていう体験さえあれば俺はそれでいいと思ってる。もう最高だわっていう、みんなの言うのが分かんないから、俺はただただ1ヶ月間悶々としてたからさ。すり足とか投げに対応してるんだ、へえ。あとその武道から来てるからね、侍の刀組打ちの技術から来てるからなんじゃないの。日本刀ってほら、振り下ろす時自分の足切らないように足の運びとかすごい気を使うじゃん。多分そっから来てるんだと思うよ。わかんないけど、想像だけど。意外とボクシングシステマチックっていうか、こう綺麗だよね。ダンスみたいな感じだよね。ボカロとかはやらないよ俺は。ワドンさん何やるんですか。俺一応ドラムだけど、別にギターボーカルとかバンド全般でいろいろやっていきたいけど、
組んだらすり足なんだ。てか柔道強いよねやっぱりね。なんか地元の喧嘩強いやつとかみんなやっぱ柔道強かったもんね。3回締められたことある。1回の喧嘩で3回落とされたことある。地面に向かって投げ飛ばされたり落とされたりとかきついよねやっぱ。ね、空手が最強だっていう理論からすると柔道って2の動きって言われてんの。理論だよ、俺の個人的な感想じゃないよ、まあ、空手やってる人がよく言うんだけど、一撃必殺って何で言うのかっていうと1の動きで仕留めんので、2ってこうすり足の理由は攻撃と防御が常に全部1の動きでこう動けるようになってるのね。こう来たらこう返せるっていう、これが空手なの。だから柔道っていうのは組むっていう1の動きがあるじゃん、に対して2の動きで投げるって言われてるのね。だから空手って一撃にこだわってて、1でこう鍵付きとかでダンって打って2でもう仕留められる、1でもう仕留められる動きなの全部が。だけど実際そんなことないわけじゃん。その1で仕留められなかったらやられるってことだから、なんか近代空手とかボクシングみたいになっていってるよね。やっぱり喧嘩で打撃意味なくはないよ。僕だおさんね、多分喧嘩やったことないんだよ。わかんないけど、打撃って意味あるよ、めちゃめちゃあるよ。ローキック蹴られてごらん。一撃で倒れなくなる、立てなくなるよ普通の人だったら。でも理論はそうなんだけど、やっぱ空手とかレスリングの強いところって組んじゃったらもうこっちのもんだから強いんだよ。でコンクリート相手に投げ飛ばされたら打撃でかんねえ、それ殺されるから。勝つかどうかは神様が決めることだよ、怖くはないよ。剣道は左に重心かけて踏み込むんだ。剣道は強いね、剣道三倍弾って言われてるからね。締め技で落ちる時のフェードアウトが、俺経験したこと、落ちたの経験したか、その気持ちいいよね。なんかね、ブラックアウトする感じで寝る感じだよね。ここあれでも危ないよね。ああいやダメだよ、武道ボクシング空手何でもそうだけど、柔道とか剣道とかやっぱね、あの喧嘩の時に使っていい技術ではないね。ドレさんにも最近口酸っぱく言われてる、もう喧嘩やったらダメだよって、もう絶対ダメだよって、本当に相手が間違えたら死ぬよっていう、まあ条件反射だねそれは。だから誤審ぐらいだったらいいけど、ドレさんにもずっと言われてるもんね、その技術は喧嘩のために教えたわけじゃないからなって。やっぱ武道ジムとか空手とか習ってたらわかるけど、先生が口酸っぱく言うよね、絶対ダメっていう。そうもう狂気だから、素人なんて蹴ってこない、殴られても痛くない、首決めて、いやだからそれは素人同士を想定してるからよ。相手が強いっていうのをまず想定してないから。僕だもね、喧嘩男の子だから本能があってマウンティングしちゃうんだよ、イメージでも。要は相手が弱いことを想定して動いちゃってるの。もう素人なんて蹴ってこないじゃんっていう決めつけなんだよ。もう相手がキックやってたら思いっきりローキック入れてくるよ。で殴られても痛くないって言うけど、ローキック受けたことがないから言えるんだよ。立てないよ本当に。なるべく蹴りは出さない方がいい、掴まれたら終わり。総合どうなんだろうね、まあ俺はボクシングルールだから、まず蹴りも投げも組みもないからね。素人相手に使ったら簡単に死んじゃうっていうのはポチエムとの試合でやっぱり思ったよね。それはだって手も足も出なかったわけじゃん。ポチエムはあんだけ息巻いて1ヶ月前から練習するっつって、ワドねやろうよって言って来たけど、実際は顔に触れられない、一撃も与えられない、2分間で2回ダウン取られるっていうのが現実じゃん。であれダウンして寝っ転がった時に踏みつけられたら終わりじゃん。
俺が悪意を持って喧嘩だったら踏みつけるとかマウント取ってボコボコにするとか殺すことができるからね。まあまあ痛かったけど動けた。おお根性あるね。膝横、膝横じゃないんだよ、もも缶を蹴るんだよ本当は。相手に疲れてるの気づかないように鼻から息吸って口で吐けって言われた。あーもう剣道とかはそうよ、あの読み合いだから、いや一撃で剣術だから一撃でもうダメになるっていうから、だから面一本で終わるわけじゃん。だからあのなんていうのかな、ボクシングとかは違うのよ、もうもらう前提もあるのよ、なんて言うんだろう。でも剣の場合そうはいかないじゃん、一撃で切り落とされるわけだから、だからそこは違い、ルールの違いだろうね。例えば俺がカッとなって荒野を殴っちゃったらとかの多分大怪我すると思うの。まあ強いよ強いよ。喧嘩になりそうだったら逃げろ。そうだね、逃げるのが基本だね、身を守るのが基本。なんかねマンゴーアップル飲んでる、マンゴーアップル、ちょっとビタミンが足りてないっぽいから。今日ぐっすり寝れたよ、夢たくさん見た。あのねパンチは重たい、実際俺の身長とか俺の階級だとパンチは重たいは重たいの。ただ強いかどうかは別問題。パンチの重たさって実はあんまり重要じゃないっていうのをボクシングをやってるとよくわかるよ。こんなパンチで倒れるのっていうのが理想。マンゴーアップル美味しいね、サラダバッグ。なんか俺もびっくりしたんだけど、スコンって抜けるパンチってあんの、当たった当たってないみたいな。だけど顎先をスクンって触れて脳震盪を起こせば勝ちだから、みんなさあばらが折れるようなさ、なんかドギャーンみたいなのに憧れるじゃん男って。で実際もらったらうーってなるけど、なんかねもっとなんだろう、こうスコンって、逆に言ったらパンってビンタでこうスコンってこうなんつうの、顎がこうカクンってなればか、あ倒れるの。だから一発目の左フックのカウンターでポチエムスコンって入ったんだけど手応えがなかったの。でもやっぱ綺麗に倒れたもんね。ワドさんの対戦相手バレーボール全国大会に出てるスポーツ万能の人なんですよね。あそうなんだ、知らなかった。お前はもう死んでいる的な感じではなくて、なんだろう、えこれで倒れるのっていうのが俺の感覚だったんだけど、ドレさんからずっとそれが理想のパンチだって言われてたから、タイミングとスピードさえ乗ってれば威力はいらないって言われた。だから脱力して早く早くって打つの、ジャブとかさワンツーとか回転を早くって教わるじゃん。それはねそこなんだよね。もちろん威力があった方がいいんだよ、重たい方がいいのよ絶対的に。だけど一番重要かっつったら3番目ぐらいの重要度の、だから順番が違うんだよね。タイミングが合うかと、あと綺麗に入るかとかスピードが乗ってるかの方が重要、倒すっていうことを考えたら。ボディは別だね、重たい方がいいね、ズドンって入るから。そうタイミングとスピードの、だからなんだろうな、バドミントンとかテニスとかみたいな、テニスのこうファンって打つ時のスコーンってなんつうんだろう、こう腰の回転とキレでスパーンって打つじゃんあの人たち、ああいうのが多分理想だと思う。インパクトっていうのパーンってこう飛ぶ、うん、井上選手はパンチ出して同じ速度で引っ込める。ああそうそう、引っ込めるのはまた別の理屈で、パンチ打って引っ込めるのは要はガード、もう基本だからね、理にかなってるんだよ。打たれないっていうのが重要なの。ボクシングって攻撃の競技じゃないの。攻撃なんて誰でもできるから、誰でもできるの、女でも子供でも素人でもできるの。ボクサーは何がすごいかっていうと、ずっと動いててずっと避けててずっと全部ブロックするの。パリパリでしょ、ブロッキングでしょ、そうもうすごいのよ、ウィービングでしょ、ダッキングでしょ、うんうん、ずっと動いてるでしょこうやって、これがすごいの、これが素人との違いなのよ。あとはフェイントとか騙し合いだよね、うん、
だからプロの序盤とか格闘技の序盤見ると分かるけど、もうずっとこうやってやって距離測ってるから、絶対当たらない距離でこうやってジャブ打つでしょ。これで間合いをずっと測ってんのとリズムをずっと測ってんの。そうだからもうなんつうの、お互いのリズムが噛み合うまでこう読み合って始まるのよ。いきなり仕掛ける人もいるよ。だけど大体がさ、カーンって手合わすからこうやって最初はこうやって距離測ってこうやってやってるでしょ。こうやって序盤は、あれは相手の癖とかを見抜く時間なのね冷静な立ち上がりってやつだよね。銀杯さん強かったねあれ意外だったよ。あれ喧嘩慣れしてるんでしょ。うん、だいぶ気持ちよく寝れたかな。すげえ気分がいい今日は。蒼天反応じゃないといいんだけどね。タイミング狙うのは一緒か。でもね、俺はその戦い方じゃないの今回。なんでかっていうと、カウンターパンチが打てないから。だからまあみんなが喜ぶ試合だよ。あのね、もう自分から仕掛けてゴリッゴリに打つっていう、もうゴリッゴリにもらって打つっていうタイプだから、みんなは多分面白いと思う今回の捨て頃は。見応えあると思うよ。わかんない、対戦相手に聞いて。全く情報が出てこないからやる気ないんじゃないの。だからちょっと売名できればいいやぐらいに考えてんじゃないのかな。まあ、完全に舐められてるよね。いや絡みが一切ない。名前も知らなかったぐらいだね。はいこんばんは、いっちゃいらっしゃい。全然こう分かんないノーデータだね。まあいいんだよ、相手が強かろうがやるかろうが弱かろうが俺がやることは一緒だから。戦国時代の武器の主流は槍、そうだね。刀は相当、あれはだから自害をする時とか、もう近接戦闘で槍奪われたとか落としたとかいう時の武器だね。槍が基本だよ、間合いが違うから。対戦相手どうなんだろうね、全くノーデータ、情報公開されてない。俺はボクシングちょっとジムかじってるぐらいかな。ヤクザに遠回しに脅された、何があったの。ヒカルくんの相手五丁さんどうなんだろうね。簡単エデン、自分でできる。16オンスっていうこのグローブあるでしょ。これはバスケットボールを至近距離でぶん投げられて顔面でもらう感じOK、 その体感が一番近い。バスケットボールを思いっきりこうやってドッジボールみたいにやってボン、それが一番近い感覚。うん、名前は言えない、怖いから。ヤクザはダメよ、あの人たちは暴力と恐怖で飯を食ってる人だから。猫リエちゃん、うん元気だよ。坂鼻折れる折れる、余裕で折れる。当たりどころが悪かったりとか受け方間違えると、おでことかでだからもらえっていうのはそこなのよ。ヘッドスリップって技なんだけど、グッてやったら痛いけどボーンってなるけど耐えられるでしょ。だからおでこでもらうの。ボクサーここパンパンに腫れるでしょ。ここでこう擦ってずらすの最悪の、もう
本当はパリーとかでこう手でパンって払うのよ、ボールを。基本顎とか鼻にこの辺に向かってくるから こう落とすのとか避けるとか。でももう最悪の最悪、自分で潰しに行くの、折れるよ簡単に。だからその2人ぐらいにボール何個も持って、3人ぐらいかな、3人ぐらいにボールバンバン投げられながら避けて避けてってかわして、自分がその3人をこうやって攻撃しに行くっていうのがボクシングの俺の感覚なの。だからそれで3分間動いてごらん、死ねるよって言ってんの。あの3人に囲まれて、その後ろからは攻撃来ないけど、この見える範囲から3人がバンバン至近距離でボールバンバン投げてきて避けて避けて、その3人仕留められたらボクサーだよ。受ける場所のトレードオフ、どういうこと？まあ例えばこうやってガードしたら効かないでしょ。バスケットボール至近距離に投げられてもこうやってやったら痛くないじゃん。痛いけど耐えられるじゃん。で死んだりしないじゃん、倒れたりしないじゃん。だからこうやって入っていくの、頭振って。首がムチ打ちっていうか、まあスパーでもなるよ、首打撃、次の日がもう全身筋肉痛で打撃の後で痛いって感じかな。テル戦の時は1ヶ月歩けなかったね、ビッコ引いてたね、くっそ痛かったわ。まあそれがボクシングですよ。でもね、要はね、鼻に当てられたらダメだよって言うけど、鼻に当てられたらボクサーじゃないんだよね、練習不足なんだよね。鼻に当てられないようにずっとトレーニングしてなかったのって言われちゃう。鼻にもしもストレートバンって入ったら。おお、ネコリエさんハートありがとう。相手はボクサーではないらしいね、うん、でもまあ自信あるから喧嘩売ってきてるわけでしょ。自信あるんじゃないかな。どうなんだろうね。風船ありがとう、アイテムありがとう。ボクシングルールまあ得意な方だと思うよ。みんなから見てどうなの？この後も頑張るよ、ありがとうアイデン。風船ありがとう。みんなから見てどうなの？和道のボクシングはプロとスパーリングさせてもらったりしてるけど、俺は結構いけるんじゃないかなと思ってるんだけどね。仕事でいろいろあってボロボロか。大変だね。寝て忘れよ、うん、失敗は経験だから命がけだね、うん、やっぱ殺菌みたいなものは飛んでくるよ、うん、スパーやるとわかるけど、やっぱ殺す気でやんないとあのダメだから、殺菌は飛んできますよ。まあそうじゃないと負けるよな。同じ体格の素人なら負けないでしょう。ただ相手がめちゃめちゃでかかったり、うんとね、体格が同じなら素人だったら負けないと思う。分かんないよ、蓋開けてみないと。ただあのボクシングってテクニックだから、あのなんていうのかな、まあ同じ体格で全く経験なかったら絶対負けないとは思うけど、体格が強かったり経験が上だったら負けるよな。女の人とかでも
ガリッガリの女の人とかでもハンドスピードすごい速いのよ、ジムとか行って。だからまあ打たれても効かないんだけど、これ同じ体格でこのスピードとテクニックだったら負けるなっていうのは分かるもんね。あ、この女の人強いなとか、すっごい綺麗に打つからね。やっぱりもうそこはどうしようもないよな。技術なんだよね、意外と。技術を競い合ってどうするかみたいなスポーツではあるよね。ジャブと手満を制するやつは世界を制す。ジャブはすごいっすよ。ジャブはすごいっすよ。ね、それでもね、悲しいことにね、女性が勝つっていうのは相当だと思う。3年以上ボクシングやって相手がど素人で、体重差が10キロあって初めて勝てるかなっていう感じだと思う。ゴンゾーはね、分かってない。テーピング巻いてコンクリートに正拳突きなんてやったら一発で壊れるから。そんなことやってる空手家もいないし、コンクリートに向かってパンチ打ってるやつなんかいないよ。舐めすぎ、格闘技を舐めすぎ。バカすぎる。自分でやりな。相手の骨バキバキにできるぜの前に一発で自分の骨が折れるだけだから。そういう根拠のないトレーニングとか全く意味ないから。ドーピング大歓迎の頃の極真ならいたかもね。いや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 、ゴンゾ、嘘はダメだよ。嘘は、嘘をついてね、自分すごいアピールしてるのはね、生きてて最も恥ずかしいことの一つだと思いな。パンチ避けるコツはもうひたすら避ける訓練と、1個ね、ドレさんに教わって本当そうだなと思ったのが、普通の人はパンチが来てから避けるって考えるの。ジャブに合わせて避けるって考えるので、ボクサーのジャブってそれを超える反復と練習をやってるわけだから、とんでもなく早いの。間に合わないんだよ、簡単に言うと。だから菩薩ね、避けるコツあるよ。ずっと頭振ってんの。こうするとこれに合わせてこうやってやんないといけないから、要はずれるわけだ。だから不規則にこうやってずっと動いてるでしょ、ボクサーって。だから事前に的を散らしてんの。拳銃とかで相手が止まってるから的を得られるわけじゃん。拳銃も的が動いててこないよ。あああああってなるでしょ、パンパンパンって。だから避ける避ける避ける、避けながらずっと動いてるっていう、大山マッサージさんがやったとしても、木とか藁とか畳とかコンクリートありえない。鉄とかコンクリート叩かない。竹の筒をこうやってやって殴るとか抜くとかはあるの、抜き手とかは。それでも荒行って言われてんの。そうそうそう、先に避けるっていう、的を散らすっていうのかな。だからステップワークと
ウィービングダッキングっていうのを常にやってんのボクサーって。避けるコツは3分間ずっと避け続けるっていう。おお、谷さんご無沙汰です。久しぶり。谷さん元気っすか。頑張ります。だから例えば見せようか。ちょっと待ってて、ちょっと待って、簡単に教えるね。論より証拠なんだよ。論より証拠、具体的に説明するよ。ボクシング講座、ちょっと待ってね。どういうふうにやるのかっていうのがもう見やすいのがちょうどあるから、いくよ。これあるじゃん。これプロ格闘家の人にコーチをしてもらったんだけど、原田さんってマッハさんの、桜井マッハ隼人さんの内弟子の方なのね。で、ほら今避けたの分かる。ここでパンチが来てるんだけど、ダッキングって、ほらダッキングできてたでしょ。で、このパンチについてワンツーに対して避けてるんだけど、それで攻撃に転じてるんだよ。これとか編集、これ5時間かかってるよ、ありがとう。頭振ってるの見てて、ほらずっと頭振ってるのは打たせないためので、打っては頭振って、今パリングって技でしょ。相手がフリッカーだ、下から来るパンチだから、パンって右手で払ってるでしょ、振ってるでしょ頭。これがインファイトのコツかな。頭振る、頭振る。だからドレさんとかも頭振れって言ってるの。で、今の普通の人が見たら猫パンチって言っちゃうの。これパンチじゃなくてパリングって言って、奥手の右手に合わせて左手で払おうとしてんの。だから原田さんのフェイントに引っかかったパリングのあれなの。ここ見てたよ、原田さんのこの距離からのパンチに対して払おうとしてるから、いくよ、ほら。で、払ったタイミングでカウンターを狙いに攻撃に転じてんの。で、今チョンって触られたけど、これは原田さんがプロだから、これカウンターもらうよって言ってんの。このあとほら右手でこのあと触るのよ。これ本気で打ったら、これ和道くん倒されるからねって教えてくれてんの。これほら今触られたでしょ。で、これが4回あるのよ。で、4回目で振り抜かれて、4回目で当てられてる。何回も触られてる。これは3発ブロッキングしたね。ほら避けてるでしょ。ほら、これが頭を振るってやつ。要は的を散らしたら、プロのジャブでも、今も触られたでしょ。今2発目のジャブ触る。原田さんはいつでも倒せん。これが技術の差。ほら、体を動かしてる。ほら、これは褒められた。これすごくいい入り方だったのね。頭振って相手のジャブにかいくぐってボディ入れてるから、見ててよ、左に見てて、ほら褒められてるでしょ。ドレさんと原田さんがいいよいいよって言ってるのは、これうまいってことな、これは良かったね。ジャブくぐってボディで、ボディの応用で今度はオーバーハンドブローで仕留めに行ったんだけど、距離感が違うっていう、いや猫パンチじゃないよ、思いっきり振りかぶったよ。あの時は格闘技やってないから、素人パンチだけど思いっきり振りかぶってるよ。ほら、だからダッキングうまいんだよ、ウィーリングと。まあまあ、これがボクシングかな、こういうその避けるのはどうしたらいい、最初から頭振る、振って振りまくる。だけど喧嘩の場合とか、ボクシングだったら頭振っていいんだけど、キックボクシングは違うのよ。今度蹴りがあるから、頭振ってたら蹴られるからバチンって蹴られたら終わりだから、
今度ステップとこういう動きになるのね。構えが違うの全然。ボクシングはこの辺だけど、キックってこの辺で構えるでしょ。ハイキックに対応するために上がってるの、ボディが空いて、その代わり足のステップがこう避けるから全然違う競技なの。同じように見えて。だからボクシングの世界チャンピオンでもキックルールに変わったら不利だったりするのはそこなんだよ、うん、もしよかったら YouTube に動画あるんで、 YouTube いいねボタン押してください。格闘技の動画いっぱい上げてるんで。まあ格闘技は面白いですね、ほんと。もう練習したやつが勝つっていうシンプルなゲームなんで、強い方が勝つ。練習したら強くなる。ただそれだけ。ま、それ以上もそれ以下も全くない。強いやつが勝つ、練習したら強くなる。以上。最後スタミナ切れた感じ。ロードワークやってるよ。スタミナ切れてないよ。っていうかね、ほんとね、じゃあね、僕だをね、プロとやってみろよ。プロとスパ言うのなんか誰でもできるんだって。素人が言うのなんか誰でもできるんだよ。本当にやれよ。マッハさんの門叩いて。本当にね、スタミナ切れたとかよく言えるの。全然切れてねえよ、うん。ね、口出しでもいいよ。評論してもいいよ、別に。俺多分ボクダゴに余裕で勝てるよ。はっきり言って。よくアドバイスできるな。強い人がね、口出すならわかるけど。プロとやるプレッシャー半端じゃないよ。半端じゃないよ。ドレさんとやってみ、半端じゃないよ。めちゃめちゃでかいからね。パンチめちゃめちゃ重いよ。達彦とやってみ、地下角25戦だよ。超怖いよ。もう慣れてきたけど、うん、もう殴られるのも慣れてきたから怖くはなくなってきたけど、最初めちゃめちゃ怖かったよ。捨て頃についての意気込みを聞かせてください。やる気がねえなら直樹兄さん消えろ、うん、殺されたくなかったら消えろ。50万円で命変え、うん、以上。50万払ったら捨て頃辞退できるから、うん、殺されたくなかったら50万払って逃げな。お前の命の値段は50万だよ。以上だよ。俺はもうやる気満々だから。直樹兄さんのんきに山口達也の記者会見見てきた。バカだな。いいんじゃない、恥かいて悔しい思いするのは本人だから。叩かれるのも本人だし、それはもう自分次第でしょ。別に俺らがさ、とやかく言うことじゃないんだよ。負けりゃいいじゃん。俺らの知ったこっちゃないよ。ロープ、ロープ、うん。ありがとう、谷さん頑張ります。葉っぱさんこんにちは、よろしく。ロープってなんだろう。縄跳び、あー縄跳びっすね。はいはいはい。
縄跳びには全てが詰まってるからね。ヒカルくんも、ヒカルくんともやる、ヒカルくんとはやらないですよ僕は、うん、記者会見つうか敗者には発言権ないよ。あのそれは俺は負けだからわかるけど、あの敗者に発言とか聞いてくれない。あのね、負けた人間にドンマイとは言ってくれるよファンは。でもね、やっぱ気持ちは萎えてるよ。人間って勝つやつが好きなの、本能として。だからね、負けたやつを応援するっていうのはね、できないんだよ。これはもう本能であるの。負けたやつを応援することはできない。だから俺は勝たないといけないんだよ。みんなの期待とか応援してもらいたかったら、生主としてね、囲ってもらいたかったら勝つしかないんだ。それがよくわかった。テルもドレさんも勝って、うなぎ登りでしょ。やっぱ人間は勝つやつが好きなんだよ。負けたやつに発言権なんかねえ。勝てば報われるっつうか、勝てば官軍、負ければ俗軍。もう勝つしかない。得たいものを得るんだったら。だったらリングに最初から上がらない方がいい。もう賭けですよ。配信者として賭けですよ、これは。まだ試合してないからね。発言は聞いてもらえないっつったんだよ。発言は聞いてもらえない。まあ発言権ねえっつってるからな。シャムいらっしゃい。ちょっと最近アイテムが全く上がってないんで、もしよかったら皆さんお気持ちでいいんでアイテムください。よろしくお願いします。延長料金もかかってるんで僕の生活助けてください。あのお気持ちアイテムよろしくお願いします。ありがとう、菩薩さんありがとう、花火、風船100個ありがとう。セコロで負けた後、いや発言をしたよ。ただ負けたはごめんだよ本当に、うん、強かっただよ、うん、俺が弱かったごめんだよ。アイテムくださいって言わないって言ったよね。あ、めんどくさいチャム、うん、あの俺食ってかないといけないしさ、うん、めんどくさいわ。パンチ当たると痛いよ。痛い、でも慣れるっつうか、うん、痛いに決まってるじゃん痛いでしょそりゃ痛いけど慣れるの。だからもらったらやばいもらい方をしないように、うん、もう立てなくなるやばさがあるのよ。痛いとかじゃなくて物理的に立てなくなる、痛すぎて立てなくなるから。クリーンヒットすると、ありがとうアンコロ、ありがとうございます。負け、いや言い訳する余裕なんかないよ。ない。あの気持ちがもうそのダメだから。やっぱ負けたのを言い訳するのは良くないよ。あと人として。IKB69 さんいらっしゃい。プロのパンチは痛いけど、素人時代中学とか高校とかでパンチもらっても正直痛くなかったでしょ。いや、あんまり喧嘩してないかな。うん。いや別に、うん、あの痛いでしょ、うん、別に痛いでしょ普通に。いやそんなに痛くないって言うんだったら僕だをさ、もうさめんどくせえから来る、殴ってやろうかそんなに俺は効かないって言うんだったら来る今からもうめんどくせえわ。そんだけ言うんだったら殴ってやろうかな。望みがあるなら、俺は聞かない、痛くないって言うんだったら殴ってやろうか。痛いよ俺、やだもん、俺は正直やだよ。いや殴ってあげるよ、痛いかどうか身をもって知ればいいじゃん。いやそうでしょ、思わない？こんだけ痛くないって言うんだったら痛いに決まってるじゃん。俺やだもん、殴られたくないよ。
そう、なんなの、そのコンクリート殴って拳鍛えろとかパンチは痛くないとか。いやもうちょっと考えたらわかるじゃん。いや顔面でもボディでもどこでもいいよ。うん、アイテムしばしばしば、あ了解です、谷さん。うん、いやお気持ちで全然いいんで、強制ではないんで。痛いよ、誰でも痛いよ、肩パンでもいいよ、痛いよ、腕上がらなくなるよ。なんでそんな強気なの。いいよな、見てる方はな、適当なこと言えるから。ほんと羨ましいよ、何でもかんでも言いたい放題だもん。手頃のルールは試合によって違うんですよ。で、僕の試合はボクシングルールです。ボクシングルールは大丈夫だよね、錦さん。簡単に言うと、拳2つで殴り合います。この2つです。で、耳から後ろっていうのかな。背面とか、肩とかはまあセーフなんだけど、背中、後ろ、頭頂部、こっから後ろはダメです。殴ったら。顎は OK です。で、下半身、腰から下は殴っちゃいけません。で、組み技なし、クリンチは OK だけど、こっから殴ってパンチとかダメです。で、2分間 3KO 制、要は3回ダウンしたら負けです、2分間の間に。で、30秒のインターバルでもう1回やります。2分間を2分やって30秒休んで2分、 OK ですか。中学とか高校とかの喧嘩してたけど、素人のパンチなんて痛くないぜ。ドーパミン出るからかもしれないけど、顔は腫れたり口が切れたりするけど、それは格闘技選手では痛いだろう。痛いよ、中学校でも痛いよ、誰でも痛いよ。そう、俺はボクシングルール、俺はね。他の人は総合ルール、ブラジリアン柔術、 KO、 キックボクシング、いろいろある。早口で言ってそうってここに、ここに泡吹きながらね。いや中学とかの高校とかの経過したけどって、素人のパンチなんて痛くないぜって泡ビチャビチャ言いながら分かったよ、アドレンドーパミン出るのね、分かった分かった。はい、ワードツーユウさんいらっしゃい、いろいろあるよ。ありがとう、ボギニさん、ありがとう。精一杯やるよ。分かってるよ。うるせえよ。分かったよ。可愛いやつはな。のんちゃん、ジュース。ジュースちょうだい。不安とか今回ない。なんでかっていうと、経験してるからっていうのがでかくて、去年はね、もう3ヶ月前から試合決まってて、毎日うなされて毎日だったので、俺も、試合決まって最初の1ヶ月前そうだったんだけど、練習すればするほど全くうなされたくなったよね、のんちゃんね。全く不安ない。要は不安だとか寝れないって言ってるのは練習不足、全くないです。僕はやってます、やること。全くないっす。うん、練習してれば不安なんてなくなるから。ありがとう。ないですよ、やることやるだけっす。なんで俺が床舐めんの。
のんちゃん食べんの？あ、じゃあ俺も食べたい。一緒に作ってくれる？俺も食べたい。のんちゃんゴーヤちゃんと運動するだけだよ。似てないの？似てるのは大根似てるだけだよ。嫌だってこと？嫌なら嫌でいいけど。配信してるから。いや、うん、じゃあいいや、うん、ロードワーク最近サボってるね、うん。いや、人によるんじゃないの。俺は練習すればするほど不安なくなっていったけどね。人によるんじゃないかな。俺は今不安ないね、うん。人が見てるプレッシャーはほら慣れてるから、あの毎日数百人に見られるっていうの慣れてるから、俺そこに対する緊張もない。つまり今回の試合で緊張することはないです。大丈夫だと思うよ。やること一緒だよ。殴り合いだよ。ね、スペアリブ、スペアリブの確認。うずらさんいらっしゃい。そうだよね、がむしゃらに集中してる真剣な顔が見たいんだよね。何か一個に取り組んでクッてこうっていう顔が見たいんだよ。ただそれだけだよ。芸術でもテニスでもサッカーでもスポーツでも配信でもそうだよ。ただ一生懸命やってんのが見たいんだよね。俺もそうだと思う。格闘技でも何でもいいんだよ。応援してる人が頑張ってる姿が見たいんだよ。まあ頑張ってっていうか楽しんでほしいね。僕だをもう見てほしいね。 あいつどうなってっかなってコメント書いてね。ワドワドってワド勝てよってコメントみんな書いて記録に残るからね。はい、源ちゃんおはよう。何なんだよ。誰が桜井誠さん400人今誰。5分足らずで同時閲覧400人誰だ。桜井誠さんのこと。ハートプレゼントありがとう。アイテムありがとう。皆さんアイテムで応援よろしくお願いします。あーどうなんだろうね。それどうなんだろうね。わかんないな。負けるっていうよりもその弱くなるっていう理論ね。本能が闘争本能がなくなるってやつね。救急車で運ばれた。いや何そそいらっしゃい。いや運ばれてないけど風の便りが当たったことないから、あの運ばれてないけど、キックとボクシングは競技が違うの。だから球技っていうのと一緒でサッカーと見た目は似てるけど、なんだろうな、サッカーとキックボールぐらいルールが違うっていうか、なんだろう、野球と、とにかくね全然違うスポーツだから。キックは始めるつもりないです僕は。あ、イベント終わってた。うん。あ、いや、あのね、低血糖と躁鬱だね多分。昨日もちょっとやばかったけど今日だいぶ良くなった。なん、いろいろ試したんだけど、ね、ビタミン不足だとか低血糖だとか、なんかビタミン C 飲んだりとか、今日睡眠ぐっすりとれてすごい気分がいいよ。今日大丈夫。メンヘラちゃんだからね、ダメになるとダメになるから。
前回の捨て頃今見る？振り返る？もうやだって言うと思うけど。いや、見ないけど見方は教える。じゃあもうリスナー見飽きたって言われるから、また見せられるのって言われるから、検索で YouTube で捨て頃ね。で、割れ道、じゃあ割れ道じゃなくて平和の輪ね、和道の方、昔の名前が和道だから、捨て頃和道で検索すると、ここにこれテルチャンピン VS 和道、これだね、捨て頃テルチャンピン VS 和道、これで見れます。もうヘッポコ試合ですよ。あと練習とか捨て頃和道で検索していっぱい出てくるよ、こうやってドレさんとの練習とか、カズ軍曹とやったやつとかいっぱいあるよ。 YouTube で捨て頃和道で検索してください。前回のやつはもう本当にひどい試合だったけどね。黒歴史だよ。もう1年前だからね。あとでね、ゆっくり見てみてよ。俺の YouTube に練習会の方も結構熱いよ。俺の YouTube のトップページ見るじゃん、こうやって。リンク、ふわっちのプロフィールに貼ってあるから、チャンネル登録しといて。これが俺の公式チャンネルだから、公式 YouTube チャンネル和道ってやつで。で、ここに捨て頃のスパーリングいっぱい載せてるから、ここ見てみると過去の動画いっぱいあるよ。いろんな人と合同練習してるから、俺のチャンネル登録して。うん、イースタースイーツありがとう、ありがとうございます。わたあめさん、これも腹減ったな。プロテインは飲んでないっす。なんでプロテイン飲まないかっていうと、これね、ドレさんともいろんな人とも話してるんだけど、実は筋肉いらない。嘘だろって思うかもしれないけど、筋肉いらないんですよ。瞬発力のある筋肉だけあればいいから、イチローみたいなその筋肉だったらいいけど、なんだろう、なんかパワーヒッターみたいな、ゴジラとかさ、松井とかさ、ああいう清原みたいな筋肉っていらなくて、ドレさんみたいな、ドレさんもあれ見せるように作ってるんですよ。本人いらないの分かってやってるんですよ。だから格闘家って意外に締まってるでしょ、パワーいらないんですよ。たまに朝方までやる、俺は不規則だね。プロテインはもう見せるためのあれですね、見せるための筋肉っていうか、格闘技、特にボクシングにはいらない筋肉だから。別に飲んでもいいんだけど、体重重くしてもいいから、脂肪になるよりはいいからね。プロテイン飲む今。別に飲んでもいいよ、試してみる。残り1ヶ月間プロテイン飲んでみる、俺は全然構わないよ。
初見さんいらっしゃい。あのなんか小手半すごいな。あの小手半変えた方がいいと思うよ初見さん。いやなんかリスナーさんからもらと届くんだよね。すごいリスナーさんから。そうなんでないですね正直。リスナー層は程よいマイノリティが良いと思ってる。あーどうなんだろうね、マイノリティ多すぎるからね。いやいや俺は大衆派に打って出たいけどね。俺だって売れたいよ。マジョリティの方がいいだろう。今回は赤い全身タイツにボクシングシューズプレゼントしていただいたんで、なんかねすごいんだよ。開封枠やってびっくりしたんだけど、リスナーさんが教えてくれて、モハメド・アリがつけてたやつじゃんって。やべえかっこよくない？全身タイツスーツに、黒いトランクスの前回のにこのボクシングシューズと、あとこれソソがね買ってくれた、あこれはあれだ、試合ではつけらんないけど練習の時使ってるやつで、ロンドン、なんだっけ、ロンドン、ロンズダレ、なんかモハメド・アリがすごい軽くてびっくりするよこれ。やばくないこれ。ライオンが入ってる。これめっちゃかっこいいよね。のんちゃんこれ持ってこな。あ飯食ってんのかね。これかっこいいよね、すげえ軽いの。これが試合着かな。やばいよね、うん、いいね。高いんじゃないの、わかんないけど。適当っていう。いいのにね、3000円ぐらいのに。グリップ効くでしょうね。まだ履いて試してないんで。グリップ効くでしょうね。センスいい。和道リスナーはおしゃれさんいっぱいいるから、赤いコンバースもすげえかっこいいよね。あれめちゃめちゃ履き心地いいよ。高いやつね、中のソールがいいやつで、すげえびっくりした。強いね。そうだね、質は高い方が強いけど、やっぱでもね大衆には勝てない。理想はやっぱ10万人だよね。俺もうずっと昔から言ってるけど、大手は目指してないけど自分のリスナー10万人になるのは目指してるって言ってて、
いかに無謀なこと言ってたか分かるよな。10万人のフォロワーがつくような放送やりたいって、放送のこと全く知らない、そんなこと言ってたんだよね。4000人か、まだまだだな。頑張ろう。10万人のフォロワーいたら最強だよね。なんでツイッターフォロワー少ねえんだろうな。あ、400人ぐらいだ。伸び始める頃じゃないかな。俺も500人超えたあたりから急激に1500人2000人までブワーって伸びて、で最終的にはもう5000人コミュパンパン作れるようになったかな。多分俺今1日配信やったら1500人のフォロワーつく自信あるもんな。ガーッといくもん。まあだから初動が大事っすよね、やっぱスタートダッシュというか。うん、僕は数が多ければ多いほど強いと思います。大衆受けしたい。とても大衆受けする内容全然やってないけど、おお、 YouTube チャンネルあと10人登録で1500人だ。おお、すげえ、あと10人か。明日か明後日には行くな。これ伸びてきてるな。毎日で3人ぐらいのペースで YouTube チャンネル登録増えてるからいいね。あー、でかいな、マジか。来てるな。了解。全然いいよ、全然いいよ。ストックはもう半端じゃなくしてるから、ね、全然全然みんな大変なんだね。いや今月多分みんな大変なんだ。ありがとう。なんかそんな空気感だもん。なんかね、ドレさんとも話すんだよ、ね、全体的に上がってねえなっつって。まあそういうね、連休前だからみんな金ないんでしょ。風船ありがとう。風船数合わせしてもらえると嬉しいですね。誰か6個余ってる人いたらちょうだい。なんか中途半端であと1円入ると500円ぴったりになるから、まあまあ全然全然。波があるからね、やっぱもらえる時にもらっておかないとね。ありがとう、数合わせありがとう。走ろうかな、今から走ってこようかな。
デミ。初見さんいらっしゃい。面白かったらフォローして。走れはどう走るんだ。いやもう走り基本中の基本っていうかね、あのぶっちゃけた話ね、一番強くなる方法は走ることだと思う。これスポーツ全般でなんで走るのか、ボクサーがなんで走るのかよくわかる。走れば走るほど強くなるよ。下半身なんだよ、とにかく。あのパンチ力の根拠とかも広背筋だとか腕だとか思うじゃん。違うの。強いパンチは打てるんだけど持ってかれるのよ、体の体幹がぶれるの。だから土台なんだよね、やっぱり大砲打つにはね、やっぱ土台がしっかりしてないとダメなんだよ。逆に言ったら下半身が出来上がってたら、どんだけぶん回しても、どんだけぶんぶん丸でぶん回しても全然平気。ハートも数合わせありがとう。だから走って走って走りまくったやつが勝つね、これはもう嘘つかない。うん、だから俺ね、ボクサーの最近下半身を見るようになって、みんな上半身のパンチの動きとか見るじゃん。俺もそうだったの。最近はね、下半身の足の切り方とか運び方とかばっかり見る。でみんなやっぱね、世界チャンピオンクラスになると足の運びがね、絶対的にうまいんだよね。うん、走ってこようかな、本当に走ってくるわ。じゃあ、うん、じゃあ皆さんロードワーク行ってくるわ。